い、本日はですね、僕が持ってる洋服とかいうクローゼットですねを紹介していきたいなというふうに思います。よくですね、視聴者の方からそのお前服そんだけ買ってどないしてんのっていうのをよく言われてて、僕はですね、以前ルームツアーっていう動画を出したことがあって、僕の部屋の間取りが 1LDK なんですね。で、 1LDK の賃貸で夫婦で住んでるんですけど、ちょっとアレクサが喋り出したんですけど、それはほっといて、そんなことによってね、服お前どないしてんねんっていうことなんで、それやったらちょっと、ちょっと服の整理も兼ねて皆さんにクローゼットを見ていただこうかなと思いますので、クローゼット前へ移動したいなと思います。では移動します。はい、というわけで移動してきたんですけども、カメラがですね、こちらのカメラとここのカメラと、あと手で持ってるこのカメラ、3つでご紹介していきたいなと思います。まずですね、このクローゼットこの後ろにあるじゃないですか。で、このクローゼットあるのが分かると、いえいえ、お前その前にこの横にあるのは何なんだと。これね、ハンガーか別売りで買って、これはジャムジャケットをメインで置いてるんですけど、それをざっと見ていきましょうか。まずここからですね、バルトロ、これに関しては僕のじゃないんですよね、嫁のやつなんで、嫁のやつやから、あんまりそんな詳しく言わんでいいでしょう。そして次はビレイヤパーカーですよね。このビレイヤパーカー、これもダウンジャケットですね。そしてこれが、水沢ダウンといって、あれですよね、水沢ダウンというやつですよね。そしてヌプシジャケットですよね。そしてこれがエクワックスという、軍で使われたりするやつなんですけど、そういったやつで、これがノースフェイスのマウンテンダウンジャケットというジャケットですね。そしてこれがダイワっていう釣りメーカーのね、今年から出したダウンジャケットだったり、カナダグースですね。これ割ってみたら分かりますよね。そして次が、これは、これセカンドで前出したことあるから、見たことあると思うんですけど、スカートですよね。これ僕はそういう趣味はないので、これは違うとして、で、この辺はパンツとかがバーッと飾ってて、でこれはスコーミッシュフーディーですね、アークテリクスのスコーミッシュフーディー。そして、これがゼータ SL かな。ほんでこれがバルトロー、これ僕のやつですね。でこれがヒマラヤンパーカー、これナンガ、ナンガのホワイトレーベル、パタゴニアのレトロ X、 これユニクラの、いやユニクロの何やったかな、ダウンです。これ比較用に購入したやつなんですけどね。でこれバブアーですよね。はい、という感じで合計で、こんだけダウンジャケットがあるんですけど、基本的には動画用ですよね。動画用のダウンジャケットばっかりで、嫁のダウンジャケットもあるんですけど、基本的に僕が全部買ってるんで、ここだけで総額なんぼなんやろな、80万、100万はいかんと思うんですけど、90万ぐらいは多分このハンガーだけでかかってるので、これ一式盗まれるとだいたい90万円ぐらいの、被害がありますね、損失があって。次はじゃあ本物のクローゼットの方に行きましょう。本物のクローゼットの方は私服も全然入ってるので、ちょっとあれなんですけど、この辺は白シャツですね、スーツができるような白シャツ で次はこの辺も私服ですよね。私服、ここからがノースフェイスの、フリースとかになってますね。これ見てもらおうか、これはマウンテンバーサーマイクロやったかな。はい、もうこんだけね、いっぱいあったら名前覚えるの大変なんですよね。何やったか忘れた、復刻のやつ、でデナリ、エクワックス、これバーサロフトですね。ここにワッペンついてるんですよ、逆か。ほんでこれはスナップディ、ほんでこれはこれもフリース、何やったっけな、エクワックスや、エクワックスの、レベル7、レベル3、もうちょっと年寄りみたいな。これロッキーマウンテンですね、のダウンベストですよね。そしてこれはユニクロのやつ、これはまだ比較するんでしばらくいるんですよね。でこれナノパフですね、パタゴニアの。ほんで、これフェアリーノバですね。これよく視聴者の方から真冬行けますかって言われるんですけど、これ綿はね、あんまりシート状の綿あるんですけど、分かりやすく言ったら、厚さ的に言ったらアトム AR フーディ、次のね、このアトム AR フーディと同じぐらいか、もうちょっと薄いんですよ。だから真冬行けるんかな。真冬は僕着ようと思わないんですけど、レビュー動画でも言いましたけどね。だけど NASA も、NASA で採用されてる原料を使ってるということですよね。確かマイナス190何度までいけるのかな、なんかそんな。でこれサンダージャケットですね。これはよく、この間ね、ふかふかにしたばっかりやから、めっちゃ綿詰まってますね。ふかふかの仕方はまた動画説明欄に貼ってますけどね。でこれはモンベルのスペリオダウンか。これ何人おるんやろうなっていうぐらい量ありますよね。もうだからここがパンパンになってるんですよ、もはや隙間ないぐらいから。これちょっと悪いんですけどね、服にはほんま隙間開けなあかんから。これ何やったかな、マウンテンレインテックスか。これシェル系ですね、ここからは。クライムライトジャケットやな。
ほんで、あ、これマウンテンジャケットやね。これはあの最強ジャケットですよね。ほんでこれ何やったっけ、これカッパフーディーや。知らん人からしたらわけわからへん。これ何やったっけな、フューチャーライト使ってるやつ、何やったっけな、ドリズルや、ドリズルジャケットで、これはトレントシェル 3L ジャケット、今年から出たやつですね。でこれがモンベルの、レインダンサージャケット、多分ゴアテックス市場一番値段が安いのはこれですよね。でこれもクライムライトジャケットで、一番最初に買った、この今見てもらった中で、今紹介した中で一番最初古参のやつですね。これがもう5年か6年前、もうめちゃくちゃね、あの質感が、これ GoPro じゃ分からんな、こっちで見てもらうか。この質感わかります？ちょっともう使い込んだ感じの、ピント合ってるかわからへんけど、もう結構ね使い込んだ感じはあるんですけど、まあこれはこれでいいでしょう。あの味があって、でこれはまた比較作るためにユニクロの、ブロックテックパーカーなんですけど、比較動画作るためのやつですね。でこれは、最近来てんけど、レイジですね。レイジの、ノースフェイスのレイジっていうシリーズのやつですよね。でまあ、ここからはレザーとかコートですね、かかってて、ここにスカートかかってるんですけど、これはまたね僕 の、 あの趣味ではないですよということになってたりだとかするんですけど、まあ、スーツですね、このスーツがかかってあって、で上とかにはいろんなもん、機材とかも入ってましたね。でこれカバンでしょ、でこれは、なんかタオルケットとかやな、でこれは被災用の、バッグ、この2つ持って逃げれば着替えも入ってるし、まあ、なんかちょっとした現金も入ってるしみたいな、あ、言っちゃったっていう感じになってて、でこれはあのスローのカバンとかがありますね、この辺に。でこれは小学校の時に買った裁縫セット、家庭科の時に買いなさいって言われて買わされたんですけど、なんか今は僕は使ってないんですけど、嫁がちょっとなんかこうあのボタン取れた時とかに、ちょっとボタン取れたからつけてって言ったらつけてくれるんですよね。で必ずクローゼットには、加湿器じゃなくて何だっけ、除湿剤を絶対入れてます。これとこの下にもあるし、さらに言うとこっちにもあるし、なんでテニスボールがあんねんっていうことなんですか。僕の動画をよく見ていただいている方はテニスボールがある理由はわかると思うんですけど、まあ、大体3つは最低入れてますね。じゃないとあの服ってこんだけ密室してたら湿気るんですよね。だから極力湿気へんように、湿気へんようにっていうことで、まあ、いずれねっていうか、もう近々引っ越しはするんで、別にまあ今だけなんですけど、まあ、引っ越しして広いとこ行ったところでもちゃんと除湿剤は用意すると思います。でこの辺はデニムとかですね。でデニムに関しては今ちょっとね、あの作ってるんですよ、オリジナルで、一からデザインして作ってて、そのタグだけ書いたとかじゃなくて、今一からデザインして作ってたりするので、まあ、それがそのうち、発表すると思いますけど。でこの辺がノースフェイスのパンツ系ですね。でこの下に帽子がザッと入ってあったりするし、これはもうカバン系と、もうカバンが一式ずらっと入ってる。ここに何個ぐらいあるな、10個ぐらい入ってるのかな。でここがおティッシュですよね。ティッシュっていうのは大事ですよね。男性の方はよく分かっていただけると思いますが、ティッシュっていうのは大事なもんだと。でこれはグローブがあって、で基本的にはこっちが夏用で、こっちが冬用、まあ、冬やったらセーターとか入ってるし、でマフラーとか入ってるし、でこれニットか、でここもニットが入ってたりするし、でこれが手袋か、手袋があったり、これはあの全然関係ないんですけど、僕これデスクね真横やからすぐ手届くように、外付けのハードディスクとか置いてます。ここにバックアップしてるんで、データだ、これ盗まないでください。これが一番大事なもんかもしれない、今まで紹介した中で。で次これがパーカーとかですね、スウェット系、まあこれもセーターに若干あるけど、まあこれはもうええか、これいらんな、これもいらんな、着る機会ないねんな結局は。だけどこれ別に安物やから欲しい人おらんの。ああこの辺も全然使ってないですね。これはあの領収書ですね。ああ使ってへんな今年は。まだノースフェイスのインナーでおすすめなやつ、何やったかな、忘れたな、名前忘れたけど、ロングスリーブホットクルーや。これは 1,2,3 枚あるんですけど、今年まだ寒くないので使ってないですね。キャーでこの辺夏用やから、もう夏の、半ズボンとか T シャツとかみたいな感じになってて、もうこれは白 T ばっかり、ここは白 T 白 T オール白 T になってて、この白 T 白 T、まあ無地系が多いですね、この辺は。これノースフェイス1個だけあるけど、あとは全部無地ですね。はい、というのが一応我が家のクローゼットになりますね。なので今現段階で必要ないもん結構あるんですけど、まあまたおいおい使わんくなったり、もう検証が全部終わったら、またね
知ってる方は知ってると思うんですけど、お楽しみということになってるんかなと思います。だからちょっと今はね、手放せるもんがないんですよね。なので一旦、こんな感じっていうのが我が家になってるので、ハンガーのところがアウターでしょ、で中に関してはフリース、インナーダウン、シェルで、上にバッグで、ちっちゃい高型バッグはこの中にあるし、もうこれ以上は多分あと1ヶ月も持たへんのちゃうかな。それがね、我が家ですわ。でもし仮に新居に行ったら、このパイプハンガーもう一個買おうかなと思ってるんですよね。ほんならようやくこの洋服たちもこんな窮屈に詰め込められんと、こうゆったり過ごせるやろうし、もうダウン用にもう一個多分いると思うんですよ。でなったらもう追加で2個ぐらいいるんかな。フリース用で行ったりとか、シェル用で行ったりすると思うので、そんな感じでね、意外といらんもんあるかなと思ったりしたけど、なんか意外といるもんばっかりでした。まだまだ動画で多分撮影してない中でいっぱいあるから、結局使うねんなー言うたりとかしてね、なんかもう出せるもんあったら、なんか出せるもん出したいなと思ったんですけど、出せるもんがなかったですね、申し訳ないですが、ということになっておりますので、年内は、これで最後っていうことの動画になってるんですけども、また年明けね、1日から上げるんかな、わからんけど、ちょっと年明けはね、しばらくゆっくりしようかなと思って、12月結構頑張って動画上げたんで、もう1月はちょっとゆったりして、1ヶ月何本上げるかわからんけど、12月ほど上げへんと思うので、またおいおい、1月入ったら動画上げると思いますので、また来年もよろしくお願いしますというお願いしますと、そしてお願いしますということになってるので、年内はこれが最後ということで、年内メインチャンネル270本、セカンド見てくれてる方だったらセカンドに関しては330本、合計今年1年で600本動画が出したんですけども、両方見ていただいた方、もう全部見てるよという方、いろんな方がいらっしゃると思いますし、いや俺は前の動画に興味ないねん、たまたまこの1本だけ見てんという方もいらっしゃるとは思うんですけども、見ていただいてありがとうございましたということで、今年1年、本当にありがとうございました。またね、来年いろいろ計画しておりますので、また来年の動画でお会いしましょうということになっておりますので、本日はですね、自宅の、クローゼットを紹介してみたという動画になってます。また別動画でお会いしましょう。ありがとうございました。